お待たせいたしました。ご乗車ありがとうございます。この電車は西口原口です。途中のほぼ駅で車両の交換をいたします。ほぼ駅で反対側ホームの列車にお乗り換えください。次は大垣です。することがあります。お立ちの方は電車はゆっくりおご利用ください。なお、車内での携帯電話のご使用は他のお客様のご迷惑になりますのでご遠慮ください。次は大垣です。やってみたかった。